ってんの？どいて釣ってるのかどうかがわからん。聞いちゃった。ダメですか？下のはあんまり入ってんすよね。多分しけっちゃってんな俺。あっち、俺の足。やばいやばい。バンナはすごいけどね。全然つかない。と思って。着ロスがダメですね。
きましたね。でもいい方向だよ。これでダメですかね。ね、食う時にあれもやってもらったかな、なんかクッション、クッション？鉄一程度をつけて。ああ。で、これ手熱くないですよこれ。え？この弱気にはいはい。なるんで、ああ、そっち行かないから？なるはい。ほど。この間編み出したんです。素晴らしい。毎日いいんじゃないですか。家でかかっていくかどうかすらわかんない。あ、そうですね。多分静電としてはめちゃくちゃ明るいんですよ。そうつかねえか。これインスタ用。なんかいや、すごい写真だと。あ、いってるいってる。うまい。よし。いや、最初マモちゃん食べるのかなと思ったんだけど。どこだ見えない。これ月いいっすね。これ月うまい。消えないこれ、すげえ。熱いっす。消えなかったです。あ、せっかくだから。あれ、また降ってきた。
ごいですね。ついてんのに消えていく。藁ですよやっぱり。よいしょ。5ミリ使います。しかしよく消えなかったですよねそれね。すごいですね。誰が登ったの？昨日の夜だったからさ。ここで失敗したらばこの動画はなしです。よしやめましょう。え？